어떻게 생겼어?
雨がかって、いちご節。
これソースでしょ。でディップするの食べる。そうだね。匂いが。冬いからか。でそれ僕だよそれ。これポイズンある。あげるよこれ。光でも飲めるって。北海道じゃがバターです。失礼します。これ食ったら水です。